ジャンパーを着たスタッフ駅に立ってます。期日前投票行ってきたよ、そういう声も続々聞かされるようになりました。本当に嬉しいです。でもまだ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 もっともっと頑張りたい。だから皆さんお一人お一人に投票に行っていただきたい。そして中田市議を応援していただいて、次の世代5年10年後もあの議員が引っ張ってきたこのサービスが今の痛みの街によく出かけてるんだな。そんなサービスが実現できるようなそんな政治を私は4年間必ずやります。そして4年後この場でまた演説をさせていただいたとき、皆さんにお前に投票してよかったよ、中田信也に投票してよかった、そう言っていただけるようなそんな政治4年間必ずやります。だから皆さんどうかあと 1.5 日しかありませんが、中田信也を応援していただいて、そして中田信也を応援する支援の輪どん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 広げていただきたいと心から思っております。大きな声で大変失礼いたしましたが、本日の三重イタリア駅前の演説でございます。本日は18時30分から伊丹のシティホテルでもっと詳しい中田信也の個人演説会、もちろん衆議院議員、市長、参加いただきます。市議会議員の先生方もご参加いただきます。ぜひ皆様ご参集の上ご来場いただければと思います。中田信也の演説とさせていただきます。本日もお伺いに通ってお聞きいただきありがとうございました。中田信也でございました。ありがとうございます。ご提供いただきました皆様、誠にありがとうございました。そして、阪急伊丹駅周辺の皆様、関西スーパーにてお買い物する皆様、誠にお騒がせいたしました。中田信也、本日18時30分より、伊丹シティホテル